ろ。では続いて、はい、こちらですね、いつも配信楽しみにしておりますさて少し前までは、アイドルかっこ悪と呼ばれていたホロライブですが、いつの間にかアイドルとして外部からも評価されているように感じます。そこでお二人に質問なのですが、アイドルかっこ悪からアイドルに変わったターニングポイントは何だと思いますか。え、なんかある、スバちゃん、なんか。え、でもスバルも、え、これね、スバルも最初アイドル事務所だと思って入ってきてなかった、いやでも本当にさなんかある日突然さ、今日からアイドルですって言われなかった？え、そうなの？え、スバルはなんかそんな？え、スバルはなんか普通に毎日なんか、なんかデートバイデイライト面白いみたいな感じで毎日活動してたら、なんかある日なんか、今日からアイドルですって言われて、えってなる。えー、でなんかみんな、え、なんかホロライブってアイドルらしいよみたいな。そんな感じだったの？なんか、え、なんかね、これ誰かと、話したんだけどね、思い出せないんだけど、なんか当時いたメンバーは結構ざわついてて、え、なんかアイドルになるらしいぞみたいな。そうなんだ。え、なんかアイドルらしいでみたいな。そっか。なんか別になんか普通のなんか他のその事務所と変わらない、普通に配信をするっていうだけの事務所。だけど、なんかある日突然なんかあの今日からアイドルですって言われて、えって。いや多分なんだけどさ、やっぱさ SSS を発表したりとかしたあたりから雲行きが変わってきたよね。めちゃめちゃ変わった。だってさ、SSS さ初めて収録しに行った時にさ、ガチすぎてビビんなかった、なんか。あーわかる、すげーレッグスタジオだーみたいな感じだったもんね。だよね、なんかね、なんかある日突然なんか曲出しますって言われて、なんかよくわかんないけどこの日にここに来てくださいって言われて行って、でなんかやったら、え、なんかアイドルみたいな曲だし、アイドルみたいな収録してるしってなって、でそっからアイドルに なんかわ、本当にアイドルなんだっていう自覚が芽生えたかもしれない。確かに。でさ、豊洲ライブの時にさアイドル衣装をもらってさ、確かにな。確かに。それまでは 3D でさ、水着 3D もあったけどさ、水着もう今やね、ちょっとあのねセンシティブ問題でね、放送には出せない。ありましたね、水着モデルもありましたし、ね、確かに。やっぱ夏コミじゃない、夏コミでさ、そのさスバルが、うわマジでアイドルじゃんって思ったのは、夏コミでアイドル衣装をもらっ、全員がもら着て、あの台に並んでるところを見たときに、あーやってたな、なんかね、あったあった、そう見たときに、え、ガチアイドルじゃんってなって。そうよ、しかも SSS でさ、海で撮影したやつあったじゃん。あれがさ流れてたときさ、おアイドルじゃんって思ったよね。なったし、なんか初めてのさライブの時とかさ、ノンストップの時、なんかみんなさ泣いてなかった泣いてたかもしれない。なんか感慨深すぎて、アイドルかっこ悪からアイドルにマジでなれるんだと思って、うちらアイドルやったんやなみたいな、そうそうみたいなんがね、ありましたね。いやそうだねっていうところだから。